リスの物語、秋篠美雨。リスは傷を負っていました。リスの巣の奥には温かい寝床も、今まで集めた木の実もありましたが、傷は深く巣の入り口から動けず、雨風もしのげずにいました。リスはいつの間にか目の前にどんぐりが置かれていることに気がつきました。いつもなら大好きなどんぐり、でもなぜか食べる気分にはなれませんでした。けれど動くことができなかったので、仕方なくそのどんぐりを食べました。それからいつも知らないうちに置かれているどんぐりを食べて、リスの傷は少しずつ癒えてきました。どんぐりがいつの間にか置かれて、それを食べて、そんな生活が何日か過ぎた頃、リスはやっと動けるようになりました。リスはゆっくり起き上がって森を見渡しました。柔らかい光が木の葉の隙間から降り注ぎ、優しい風が頬をくすぐっていく大好きな森です。リスの足元にはまたどんぐりが置かれていました。いつもどんぐりを届けてくれる相手のことをリスは分かっていました。それはいつも憎まれ口を叩いてばかりいる昔なじみのあいつ。どんぐりにかすかに匂いが残っていましたので、姿は見えなくてもリスには最初から分かっていたのです。昔森のみんなでかけっこをして、一番になったものにみんなから木の実や果物をあげるというお祭りがありました。誰よりも練習して、誰よりも一番になりたかったのは、この森が誰よりも大好きなあいつでした。自分が一番になったら、みんなで持ち寄ったものをみんなで楽しく食べる、そう言って一生懸命練習していました。でも一番にはなれませんでした。たくさんたくさん練習していました。どれだけ悔しかったことでしょう。いつも憎まれ口を叩いてばかりいる昔なじみのあいつは、勝者を称え、まるで自分のことのように喜びました。みんなで食べようと集めていたお気に入りの木の実も、珍しい果物も、拍手と同じように惜しみなく相手に送ったのです。リスはどんぐりを抱きしめました。いつも素直じゃなくて憎まれ口を叩いて、でもすごくいいやつのかすかに残った匂いに感謝をしながら、それから数日後のこと、リスの傷は癒えてきましたが、チクチクズキズキと痛みは続いていました。森はずっと雨でした。辺りは薄暗く、風に揺れる木々はざわざわと、それを貫くように誰かの遠吠えが聞こえます。
リスはだんだんと心細くなっていく気持ちを隠せなくなりました。遠吠えの主の姿は見えません。きっと遠い場所にいるのでしょう。それなのにリスの耳にはひどく大きく聞こえ、耳に残るその声は頭の中で何度も何度もこだまするように、リスをどんどん不安な気持ちにさせるのでした。その何者かもわからない声はどこか懐かしい気がしました。リスは不安と懐かしさの中に悲しみが隠れていることに気がつきました。遠吠えを聞くたび、悲しみは少しずつ大きくなっていきました。ある日、大きな葉っぱの傘を差してクマがリスのもとへ遊びに来てくれました。すっかり元気がなくなったリスの様子を見たクマは何も言わず優しく微笑みました。クマは木の幹に腰掛けてしばらく森を眺めた後、ゆっくりといつもの穏やかな声で、リスではなく遠くにできた水たまりを眺めながらリスに語りかけました。冷たい風、止まない雨、恐ろしい声、君は小さい、すっかり変わってしまったこの森にさぞ震えたことだろうね。怖いかい？一つお願いがあるんだ。いつもの君が大好きだったこの森を忘れないでほしい。僕と君が出会ったこの森、たくさんの仲間と一緒に楽しく笑った日々、柔らかな木漏れ日に頬を撫でる風。クマはゆっくりとまばたきをしてからリスを見つめました。そして初めてクマとリスが出会った時と同じ優しい笑顔を向けると、雨の中ゆっくりと帰っていきました。リスは嬉しくて嬉しくて泣いてしまいました。雨はクマと会った日にようやく止んで、その日の夜の森はとても静かでした。リスは久しぶりに巣の奥の暖かいところで眠りました。どんな夢を見ていたのか、クスクスと楽しそうに笑っていました。よく寝たとリスは巣の外に顔を出しました。外はまだ夜で、星たちがキラキラと輝いていました。いつもの森、いつもの夜、いつもの星たち。リスはすっかり元通りになったと思っていました。きらめく星たちに包まれて、今まで抱いたことのない思いがあふれてきました。あのキラキラ光る星を掴んでみたい。リスは巣を飛び出しました。星を追いかけてぐんぐんと森を駆け抜け、木々をかわし草むらをすり抜けて、
やっと開けた場所に出ました。湖だ。まるで星が落ちてきたみたいに水面に星が映っていました。リスは星たちが本当にそこにあるように見えました。そして息も整わないうちに湖に飛び込んだのです。目の前の星をつかめないままリスの体はどんどん沈んでいきました。不思議と苦しくも怖くもありませんでした。大好きな森で出会った仲間たちとの楽しい思い出が浮かんでは消えてゆき、手を伸ばせば姿を隠し、瞬きをするとまたきらめく。星たちは沈むリスを追いかけるように一緒に沈む。ああ、楽しかった。リスはそっと目を閉じました。柔らかい光が差し込み、森の木々が風に揺られて楽しそうに歌う音に、リスは目を覚ましました。巣の入り口にはいつものどんぐり。リスはふかふかの地面をゆっくりと歩きながら、夢に出てきた湖に向かいます。水面には柔らかな光が反射していました。リスは少しドキドキしながら水面を覗き込み、そしてハッとしました。リスの黒目がちの瞳に小さいけれどキラキラと輝く星が映っていたのです。リスは嬉しくなりました。湖からの帰り道、いつもの森がいつもより輝いて見えました。季節の移ろいを知らせる風が優しくリスの頬をくすぐりました。いつの間にか森は暖かい色に染まる季節でした。ふとリスが振り返ると、仲間たちが優しい笑顔でこちらを見ていました。おーい、一緒に遊ぼう。リスは大好きな仲間がいる大好きな森のみんなのもとへ駆けていきました。おしまい。